はい、どうもショーです。マサです。ミズです。ブヨです。今回ですけども、グループでね、活動してたらいつか訪れるかもしれない脱退、そして復帰、この復帰を今回やっていこうかなと思ってまして、前回脱退選手権みたいな感じでね、脱退したわけですよ、それぞれ自分の脱退動画を撮ったんですよね。いつか来る脱退の伝えて、ただこれ脱退した後復帰しようと思った時に動画撮ってなかったら復帰しようがないと思ったんで、あらかじめ脱退動画も撮ってないったら復帰動画も撮っておこうじゃないかと思いまして復帰って復帰する時に撮るから復帰ない、だから違う復帰する時に撮ったらそれはそれで何年も離れとった関係やから、ぎこちない関係、こいつらビジネスでお金儲けるためにまた組んだんじゃないかって思われてます。そういうことか。そうでもそれが今やったらほんまに仲良い状態で復帰動画撮るからめちゃくちゃいい復帰動画撮るんじゃない。そうだから今回はそれぞれ脱退したっていう後にまた復帰しますっていう感じで動画撮ってるかなと思ってます。その脱退の方が見てない方は概要欄に貼っとくんで、まずそっちを見てからその動画見てもらえるとなおさら楽しめると思います。じゃあ早速ね、復帰誰かしてもらおうかと思うんですけども、ここもやっぱり前みたいに年功序列で行った方がいいんじゃないかってことで、のろけまさから、のろけまさから、いやもう前散々まあ前はもう笑いすぎて自分で全然何もできなかったから、いやあれ雰囲気がいけなかったですよね。でも今回で復帰やから、まあちょっとだって別にそう脱退より分かるわけ、分かる、間違いなく復帰するってことね。そうで、どういう設定なのかっていうのはもちろんアドリブで、脱退した後何年後の話、何ヶ月後の話なのかそれはっていうところらへんからも全部ちょっと自分で考えてやっていってもらうから、それに俺ら合わせていくから、おかしとかってもちろん何なんそれってなるし、じゃあちょっとロケマサのねビデオを見てください、どうぞ。はい、ロケマサです。今回皆さんに大事なお知らせがあります。なんとヒカルチャンネルをこの度復帰することになりました。ありがとうございます。いやー、久しぶりやん。やりくりですね、本当に。脱退した理由なんですけども、前の動画で言った通り留学行ってて、この4年ぐらいちょっとヒカルチャンネルを抜けてて、いろいろ海外の方に行ってて。どこ行っとったんだっけ？サウジアラビアサウジ、はい、何しとったの？語学留学。ああ、まあそうです、そんな感じで喋れるんや。いや、まあある程度ちょっと、カルビに挨拶してよ。あ、間違えました、アメリカでしたね、多分全然ちゃんと言ってない。いやいや、そりゃそうや、自分で留学したって言うんだら、その国の言葉喋るのおかしいやん、どう考えても。4年やでしょ。4年さあ、名人見せたるか。いやー、マジか。皆さん、僕です。誰か分かんないから、何年も抜けてたら、そもそもだってもう2、3年もし1年でも抜けてたら誰か分からへんよ、僕です。いやいや、まあもしかしたら2日後とかの設定かもしれない、そこは分からへん。まあちょっと聞いてみようか、その続きを。じゃあ皆さん、僕です。今日からまたこのヒカルチャンネルに復帰します。で、まあちょうど2年前ぐらいですね、脱退しまして、まあ、そこから、まあ、競馬であったりボートレース、ちょっとパチンコ、まあ、ほぼ毎日行きまして、で、まあつい先日1週間前ぐらいに地方競馬でどでかい金額を引きまして、あったの？はい、なんぼ？3連単の5000倍を、まあ、当てまして。5000倍？すごい。なんぼかよった？で、そこに10万っす。やばくない？なんぼだったの？5000万っす。5億じゃない？5000万って、5000倍かける10、5億じゃない、分かんない、5億かな、分かんない、分かんない、分かんない、分からへんって、数字ありすぎるやろ、桁変わってくるから、どこか自分で気づかへんでもここはもう前さん出るしかないんちゃう、先輩としてのこれが復帰の仕方やでっていう、まあ見せましょうか、前さんです。いやー、今日からね、ヒカルチャンネルに復帰することになりました。誰も感じない。そもそもそこは会えないじゃん。そこ。こっちがまだ前さん受け入れる準備ができてなかった。できるとか。できどうか。できどうか。できなかったから復帰失敗。テンション高すぎてこっちが。そう。テンション高いわけ。復帰するわけやから。違う。やっぱ俺らのそのリズムとかっていうのを全部乱されたから、こっちが受け入れることができなかった。そうです。ああ。高すぎて復帰失敗。どこで頭ったちなみに。いや、もう最初だから。目の前にある大きなテレビの微妙に映るあいさんの顔がもうあかんなって、やっぱりどこなんだじゃあ俺リベンジしていいですか、ちょっと。ああ、全然やっぱヒカルさん行くにはまだちょっと早いですもんね。まあ野毛まさかじゃあ
ちょっと待ってください。いや、わかんない。わかんない。何が面白い、ほんまに。お前、何も成長してないの。どこを見て笑ったんですか、ほんまに。本気やから。違う。何が面白かったお前。説明してほしい。何が面白かったのか。もういける。OK、スタジオです。やめない。何が面白いマジで。ちょっと一回名人名人。先にやってください。名人ね。名人。いきます。皆さん僕です。今日からまたヒカルチャンネルに復帰することになりました。2年前脱退してからいろいろありまして、ギャンブル漬けの毎日見てた通り、ほぼ毎日ギャンブルに行きまして、まあつい先日ですね競馬で。全く変わってない。ちょっと変えるのよ。変えるのよ。全く変わってない。アドリブ聞かへんやつやな。やばい、もう自分に中にある台本を待って開けさず直線歩いてきたみたいな。いや、めちゃあかんな、ほんまに。もう一回聞かせてもらって、じゃあもう、あ、じゃあ、さすがに、さすがに見せるわ、ほんまに。聞かせていきます。まさです。今回ね、ヒカルチャンネルに1年ぶりに復帰することになりました。1年前の脱退からね、年間通して、ね、治療させてもらって無事完治するということに至りまして。何の病気だったっけ？ニキビです。あ、もうやった。いや、治った方から治った手やから。治ってないから、来てんよ。米食べて今ニキビあるんでね。もう一回強いからね。じゃあさっき笑っちゃったんで、もう一回いいですかね。いける？逆に。いける？もう引きましたよ。OK、じゃあ。いきますね。はい、ロケモトです。久しぶりにヒカルチャンネルに帰ってきました。まあ、久しぶりですね、本当に。おいしい。大丈夫しかも、ためなにやろ。あれ、挨拶はまあ、ためなにやろ。いや、まあ、カットされるんで、まあ、ちょっと気持ちよくグッと。いつぶりやったっけ？半年ぶりくらいですよね。早い。結構早い、ね。全然、あれだよ。なんでなったり。受けた理由が、まあ、とりあえず、金に困ってなかったんですよ、俺。まあ、家、金あるんで、俺、働いてもしょうがないな、みたいな。ニートしたかったんで。そうですね。まあ、すねかじって。クズやな、ほんまに。逆にでも、なんでそっちの時だったの？ちょっと言いづらいんですけど、もしあれだったら P 入れてほしいんですけど、会社潰れちゃって、家の。うん。で、まぁ、あ、ちょっと買えなくなっちゃったんで、ちょっと働こうかな。最低やお前。楽しくないんだよ。クズやな、ほんまに。富裕層から落ちたから。はい。ドラミンゴか、お前。大丈夫？天竜だから落ちて。いや、でも、こっから這い上がってきますよ。ドビー。ドビーやんけ。ドビー。いやー、もう結局ロケマス全然あかんから、やっぱ名人見ちゃってよ。名人難しいな。さっき以外までな、頼むでそこ。大丈夫、繰り返しな。任せてください、任せてください。皆さんお久しぶりです。まあ僕がこのヒカルチャンネルに脱退してから早もう3日。3日で？3日の時ほんまの3日坊主。ほんまの3日坊主。なんか名人もやっぱおかしいから、一人では復帰できんから。ああ、ダブル、ちょっと弱いかもしれない。俺ら3人やったら、ダブル復帰したら、1人やったら、えダブルだったりだったり、2人とも脱退したパターンで、その世界戦で2人が一緒に復帰するみたいな。前俺と名人やったから。逆に誰と組んだら一番うまくいく？グルとグラ。確かに見てみたいかもしれない、うん、ヒーララとのイバルとレンマンドラムともやるとかと、名人は一旦組んで、ちょっとなしで。いや、もちろんそのアドリブで、そこはやっぱアドリブ力よ。とりあえず真ん中にじゃあ2人、あ、そうだ、復帰するとき、はい、集まって、はい、そこまでリアルに行こう。はい、こんにちは。こんにちは。今日から、はい、僕とロケマサがまたこのヒカルチャンネル復帰します。帰ってきました。ありがとうございます。ありがとうございます。よかった、よかったですね、本当に。ダブル復帰って珍しい、うん、確かに、うん、なんでなんで、ほんまに2人同時にって、うん、それは気になるわ、マジで。僕は風の噂で、ロケマサがなんか復帰するっていう。ああ、風の噂。風の噂どっかだよ。こんな有名じゃん、ロケマサって。大した人間の風の噂待ってた。どっから待ってたり、風の噂に。いや、でもあれ、名人と連絡取ってたんですよ。ああ、そうなんです。風の噂連絡取ってた。風の噂ちゃうやん。誰の人って言うの？違う、それを聞いて、ほんまなんかみたいな。ああ、うん、なっ
て、ほんまなんかな、復帰ほんまにするんかみたいな。まあ、そこで聞いて聞いたら、まあ、しますよと。なんで、ほんじゃ俺もいけるな、みたいな。あ、ロケの復帰したし俺もいけるから、このついでに一緒にみたいな。逆に、メイクも復帰したかったよ。そうですね、もうやることなかったんで。あれか、どれか経ったっけ。もう2年、1年、2年そうですねぐらいで、もうやりたいことも僕は終わっちゃったんで。なるほどな。ロケマさんなんでいきなり復帰の。確かに、俺結婚してたんですよ。結婚してたそうです。結婚の日にやみたいな。あ、そうです。子供できちゃって、ちょっと。あ、出来婚。そうです。で、いや、出来婚ではないですけど、まあちょっと出来婚やどうせない子供どういう日にやめて。出来婚やん。何で子供なんか交換取りに行った。そんなしょうもない交換取り。まあまあそれはそれでいいんやけど、うん、別にロケマスターそれで復帰するってなって、なんで明治も誘ったの。いや、なんか報告したの。連絡も取ってへんかったよ、そんな。まあまあでも月1ぐらいで飯行ってましたからね。飯取ってないで、たった組で。はい。どこ行っとった。ラーメンとか。どんな話とったの。俺らチャンネル見とって、やっぱそのどんどん上の追っていったら、2人抜けてからガーッと伸びたよ。今何番だよ、その人の最後。400、あ、じゃあ580とか。あ、伸びましたね、結構。そう、確かに、うん、2人でそのまま飯食いながら、やめんかったよかったな。後悔したサラリーマンみたいな。やめんかったよかったなって。もうでも全然あかんわ、3人とも。いやいや、下手くそすぎる。だから脱退もできんかったし、前脱退もしましたし、復帰すらもできん。これでもゼロじゃん、もう一回。ああ復帰、どうやって復帰する。ほんまの復帰。あ、そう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 、いきますね、じゃあ。はい、はい、どうもです。いやー、マジで久しぶり。いや、ロケマサと もう会うのがかなり久しぶりで、ね、結局言っても、まあ、その LINE グループとかもなんやかんや俺は入っとうから、動いとうとか見とったけど、多分3人あとないし他の裏のメンバーと頑張ってこのチャンネル運営していくのを、まあ言っても見ながら僕は自分の人生を歩んでて、でこのはいどうもこんにちはヒカルですっていう挨拶すらも、もうほんまに久しぶりだと思うし、この YouTube 見とる人にしたい。だって俺が抜けてから2年経って、年齢的には俺も30歳超えて、で今更なんでまた戻ってきたんだ。多分タイトル見てもらったら分かると思うんですけど、僕はもう一度このチャンネルに復帰します。で、まあ、すごい悩んだのもあるんですよ、今更ね。一回手放したやつ、自分がね、はい、手放したやつをもう一回復帰するのって、もう正直そのダサいと思うし、それどうなんだって。だって今この3人が頑張っていって、再生数も安定で5万ぐらい。全然僕は、ね、よくはないけど、でも一応頑張りだ、頑張ってた。絶対撮る中で、はいはい、行って、また俺が戻って100万再生行ってもらったらどうしようかなって、やっぱズタボロにしてもいいんかなと思ったの。アジのプライド、アジのプライドズタボロにしてもいいんかなって思ったけど、でもやっぱ俺はこんな落ちぶれてチャンネル嫌やから。あ、誰考えた企画。これ、今井さんですよ。お前のせいやで、これ全部。まず、謝ったの、チャンネルの視聴者に一回すいませんでした。まあだから、こんな感じの落ちぶれてヒカルチャンネルっていうのはもうふさわしくないと。まあ、ヒカルって俺らにふさわしくない、全然、はいはいはい。もう一回俺らが YouTube トップ取りに行くと、チャンネル登録者どうなったっけ。今めっちゃ減ってない。まあまあ360万おった時から、うん、まあ、60万件。もう俺の炎上と一緒や。二度目のバリュー事件ですよ。前何の話題にもなってない。何の話題にもなってない。じわじわ落ちてきて、気づいたら60万減っとって。で今はもう日本のトップも1000万超えて、まだまだそのもうすごい人いっぱい出て、もう俺らもめっちゃ抜かされたけど、もう一度ね頑張ります。30超えて若くもないし、今更ってなるかもしれないんですけど、まあでも俺らなりの楽しい配信をしていくので、もう一度僕のことで受け入れてもらえたらと思ってます。やっていくからね、とりあえず。まあでももちろんリーダーは俺やろ。まあもちろんね、もちろん。まあもうそこはだから会社 あの役員の座も降りて、お前辞任辞任。俺がね、辞任して入れ替えるわ、別の人間に。待っとったよ、明治も俺の復帰を。そうですね、正直、まあ、僕のみならず、僕のみならず。世間が待ってましたから。確かに、まあ、世界がね、どうやって目にぶっちゃけ前に従っていく2年間。面白くなかったっす。正直。でも明治でも何やかんやついてとったよ。まあまあ、僕は戻ってくると信じてましたから、あそこでやめちゃうと、まあまあまあ、ね、っていうのがあったんで。一番バズった曲何、ちなみに3人でやって聞かせて一番バズった何。ロケマスター何やったっけ。あれっすよ、あれはもうディズニーシーンのやつじゃないですか。ディズニーシーン。あ、ディズニーシーン3人で行くやつね。広告使えるのにディズニー。まあでもバズったよな、あれは。あれで一気にちょっと
クッと来て、なんか3人か仲いいなっていう。何タイトル？ディズニーシーで水遊び、はい、水遊び、はい、水遊びしましたね。最初どれがいたの？頑張ってきゃあれメジン。でも30ぐらいは2年間でマックス30最低数落ちぶれすぎじゃない？やばいマックス30しかもマックスやったから晴れたやんそれ。まあまあ晴れたら、まあ、うん、何個あったと思うけど、もっと確かってことは感じありましたっけ。何があった？逆に他2番目ぐらいの人気何だったっけ。あれカブトムシドームで鬼ごっことか、もう脱退したよ俺の復帰に伴って、ああって、合体じゃん、ほんまに。というわけでね、こんな感じで楽しく続いていくので、これからもお願いします。はい、こんな感じです。いやー、まあ、すごいね、確かにこれは。これはもう認めざるを得へんというか、これ復帰なんやなっていう。周りを飲み込んでいく力がうまいっすよね、うん、だから周りを使うというか、うん、司令塔っていう、やっぱこれやなっていう、なんかその全員を使って笑いも生み出しながら、進めてしっかり説明もしながら。むしろだってロケマスとか振られた方のがアスだもん。いや、まさか来ると思わなかったっすけどね。30万再生、やばいやろ。抜けて、バックス再生で30万再生って、うん、2年間でやろ。2年間で登録60万減って。脱退とかマジで大変やな。今までその YouTuber でリーダーが抜けるパターンってないんじゃない？あるんだよ、リーダーだけが抜けるんだよ。最近出たら、あそこがそうだったんやろ。あ、レイターレイターズ、あーリーダー抜けた。確かに。で、それでもうバラバラで崩れてもバラバラってことだもんな。結局、バラバラになります。結局もう個人になったんや。チャンネルチームになったけど、やっぱリーダーがおらんかって、ちょっと難しいってなって。最近までラファさんが2代目影武者みたいな。ああ、言ってました。って言っとって、いずれもしかしたら YouTube チャンネルやめるかもしれないんで。もう2代目がやるっていうことだよ。そうそうそう。だからあの動画ラファさんが上げたあれで、俺の方に、ヒカルさんをもうやめるんですかみたいな。めっちゃ来たから。ラファのせいで。いちいち。俺は今のところ正直辞める予定も全くないし、 YouTube に対して全く飽きてない。なんか仕事とかゲームとかもちろん趣味だもんそうだけど、基本的に飽きてまう、まあ、飽き性やから。ゲームしょってもうやっぱそのめっちゃ楽しいゲームでもやっぱ1ヶ月2ヶ月経ったら熱冷めるけど、この YouTube っていう仕事に関してはそこまで熱冷めたことがないというか、常に楽しいなっていう気持ちで、逆にこれが仕事でいいんかなっていう思ってた時もあるし、もちろん大変なら大変なんやけど、こんな楽しいことが仕事があるんやなって思うぐらいに楽しい仕事つけてるんで、まあ何かやね、このヒカルチャンネル続けていきますから。これからで最近ね、この4人の動画増えたと思うんですけど、まあこういう感じで、まあ、俺らのチャンネルも変わりながら多分進んでいきます。最初はね、カンさんにいて店長の動画撮ったりとか、はい、まあ、俺の一人の動画多かったりしたところからだいぶ変わりに変わって、もう昔みたいな動画ってないと思うんですよね。遊戯王カードやってみたら、まあまあ、そんなこと全くなくて、もう全然別のに変わっちゃってるんですけど、これからも多分その都度その都度変えながら変わりながらやっていく。で俺の方針はこれからはこの4人をもっともっと押し出していくってなってるんでね、僕のソロの動画っていうのも減るかもしれないけど、4人の動画も楽しんでもらえたら。あとダイヤルのイベントね、貼っときます。4人で初めてのイベントを、あ、これすごいですよ、するんですよ、ついに。そう、今までしたことない。何するかとか全く決まってないんですけどまあその4人に会いたいとかそういうレベルの人だけ来てください。なんかもうそう期待しないでほしい。変になんかとりあえず会えたら OK ぐらいの人が参加してくれたら。一応まあ Twitter で告知はしたんですけど、まあ、YouTube 上でも言っとかないと、さすがになんか YouTube だけしか見てない人いると思う。一応軽くだけ言っときます。はい、そんな感じで、まあ、今回ね復帰選手権みたいなのしたんですけど、こういうね復帰ってしたくないよな、やっぱり。いけないことが一番です。うん、結局な、復帰って決まずない。いや決まずい、いや脱退も決まずいし、結局、まあ、両方決まずいやん、まあ、脱退まだいいじゃないですか。抜けたら別にもう、まあまあまあ、終わりですから、うん、まあ、視聴者的にもやっぱあれ受け取り方が、復帰してきてこいつ、まあ、復帰してほしかったけど、まあ、今3人でうまくやっとんのに、またこいつ今更みたいなっていう見方絶対されるから。それは絶対ある。お前様だからこういうことせんように。どういうことか人として間違いせんように次第ですよ、頼みますよ。はいはい、そんな感じで今回はこれで終わります。ありがとうございました。